かな。え？牛？もうって言ってたら牛だわ。もうって言ってたら牛や。牛。今さミュートでさ、じゃあひなあなもいつももうもう言ってるから牛だねって言ってたらさ、無視されたからさ、ガチで怒ったかと思って。ガチで無視しようか。これ下行きます？大回りします。現場監督かな。でも行きます。ああ、そうしよう。うん。下回りで行こう。下回り了解です。適当やな。いやいや今分散してた。効率的に考えてどう回るのが一番いいかなと思った結果、まあマグロスのあのハイムリヒ法により下から U の字で回るのが一番効率的なのではないかと問題では換算している。めっちゃ早口言ってるんだろうな。メガネクイクイさせて。あ、忙しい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 ね。でも忙しいって幸せだよね。まあ確かに。これからも頑張ります。監督そうだぞ、頑張る。今月こそ給料払えないから来月の。え、ブラックすぎる。嘘。今月こんなにこんなにいい会社はないぞ。相沢わかるか。はい、相沢、はい、そんなにいい会社はないんだから。お前文句言うな。お前給料ない会社、ここやめたらお前もらってくれるとこあると思ってるのか。はい、今月もよろしくお願いします。はい、よろしく。おい、ブラック企業みたいな相手にすんな。帰ってきた。なんて言って。おかえりなさい。働いてた、もしかして。ちなみに私はこう言われてたよ、上司に。え、前働いてた会社で。うわぁ、あらま、おかえりなさい。何食べてんだ。パイナミ。おぉ、いいなぁ。エロ。何でも王つければさ、エロくなるって知ってる。おパイナミ。何言ってんだお前。お前何言ってんだ。ごめんなさい。パイの身につけろとは言ってないだろ。つけちゃった。つけちゃった。おい、つけろ。あれだろ、なんでパイの身につけちゃうの。はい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 、うどいす。うわー、もうパイの身とか言ってるからよ。いや何がおパイの身だよ。持ってかれた。おっぱいの実に。おっぱいの実じゃないよ。でもお菓子に何でも王つけたらさ、センシティブになるよ。何でも言っちゃう。いや、何でもなるね。おこわらのマーチ、おこわらのマーチ。言い方、言い方や、言い方の問題やって。お前の声やん、それは。おっぱっきー。